今日はナポリタン食べました。早速自分で作ってるアピール。ナポリタンって要するにケチャップ焼きそばですよね。違いますよ。ナポリタンはナポリタンです。だってケチャップ使ってるでしょ？ソースも使ってる？はい。じゃあそれケチャップ焼きそばじゃないですか。焼きそばにケチャップ入れただけでしょ？違いますよ。洋風だからナポリタンなんです。へえ。じゃあ麺は何使ってるの？ダイエットのためにこんにゃく麺です。パスタですらないじゃん。じゃあそれケチャップ焼きそばに決定。先日スペインで中国から輸入した検査キットが不良と判断され、返却されたことが報じられました。AFP 通信によると、今度はオランダの保健省が中国から輸入したマスク数十万枚が品質基準を満たしていないために回収したと報じています。オランダ保健省によると、中国の業者から受け取ったマスクの一部は医療機関に配布済みだったとしています。しかし2度行った品質試験でも基準を満たしていないことが分かり、今回輸入したマスクは今後一切使わないとしているようです。回収されたマスクは130万枚中60万枚で、顔に適切に密着しない、フィルターに欠陥があるなどの問題が判明したそうです。オランダ保健省は、今後中国から輸入されたものに対しては特別な検査を実施するとして、不良品への対応を強化するとしています。一方フィリピンの外務大臣は3月21日に中国政府から10万個の検査キットと10万個の医療用マスク、1万個の N95 マスク、1万個の防護服セットの寄付を受け取ったと発表しました。しかしフィリピン保健省は、中国から寄贈された検査キットの一部は WHO の検査キットと比較すると、精度が 40% に過ぎないため使用していないとしています。フィリピンの中国大使館はすぐに声明を発表し、精度が低いまたは不正確な結果をもたらすとされる検査キットは中国政府によって寄贈されたものではないと否定。さらにはフィリピン保健省の発言は無責任だと反論しました。編集所管。先日のスペインでの検査キット不良報道に続き、またしても中国製品の不良が明らかになりました。世界を新型コロナウイルスから救うのは中国であると標榜したいようですが、あちらこちらでケチがつくこととなります。まずはマスクについてですが、中国ではこれから医療用マスクは世界的に需要が大きくなるとみて、新たに工場でマスクを生産する業者が増えています。マスクには様々な認証基準があるので、一応はそれを満たしているはずです。しかし検査の抜け道ならいくらでもあるでしょう。検査用の製品と量産用の製品を別に作ればいいだけです。こういう悪どい考え方で儲けを最大化させようとする人間は当然中国だけというわけではありませんが、検査制度が甘いからか、こうした不良品が世界を駆け巡るわけです。中国製品に不良品が多いのは、ある意味中国の検査制度が不良で、穴があるということです。中国政府は責任を回避しようとしますが、正しい製品が輸出されるように努めるのは政府の務めです。フィリピンへの検査キットに関しては、中国政府経由で寄贈されたものとされています。もしそうだとすれば中国政府はとてつもない恥をさらし、フィリピンの貿易体制に穴を開けたことになります。報道によるとフィリピンは検査のために WHO の診断キットと比較しながら使っていたため、実害は起きていないとしています。大混乱だったスペインではいきなり現場投入されたため感染を広げるきっかけとなってしまったようですが、フィリピンではそれを食い止められたようです。当然中国政府は弁明をしますが、自らの責任回避に徹するのではなく、そうした中国製品が出回っていることに対して謝罪すべきです。命の関わる現場に役に立たないおもちゃを輸出することを国家として恥ずべきでしょう。そこにもきちんと向き合うべきです。2度目3度目ともなると笑っちゃいますよね。ええ、でもこれは本当に笑えないです。命に直結していますから。そうですね。すみません。感染したら数%の人は命を落とすんですものね。本当に中国は良くないです。まだビビってるの？正しいことを言えば消されないから。でも広告は止められるかもですよね。広告はしょっちゅう止められているので今更気にしません。どうして中国はこうなっちゃうんでしょうね。どうにか食い止められないんですか？どうあれ輸出して経済を回復させることを優先しているからじゃないですかね。
今はとにかく大量にマスクや検査キットを生産して海外にたくさん輸出することが一番だと考えているんだと思います。それでもこうして不良品が出ると信頼を失って売れなくなりますよね。当然そうですけど、今は目先の契約販売数にこだわっているんじゃないですか？企業も地方政府も中央政府も。でも、長い目で見たらわかりますよね。どうしたら儲かるか。今欧米諸国は感染拡大で混乱していますよね。特に医療現場は大変だと思います。そうした混乱に似たようなものが中国の製造現場などでも起きているんですよ。とにかく大量に作って大量に詰め込んで大量に送る。お金と大きな需要のせいで目が回って、何が起きているか、これから起こるのかがわからないんですよ。それで結局検査キットは韓国製の争奪戦になるということなんですか？そのようですね。韓国もやや混乱状態ということですけれども。マスクはもう中国にしかないですよね。韓国製はほぼ輸出不能ですね。相変わらず国内の勢いが止まらないので。本当に中国製って怖いですね。多分電化製品のいくつかは中国製なんですけど。日本のメーカーが生産と品質を管理してるなら大丈夫ですよ。そういえば、撮影の時に使うスマホ用のスタビライザー、あれが中国メーカー製品です。いや、それは爆発したりしないと思うから大丈夫だと思うけど、その分野は中国製品の評価が高いですし。あとは何があるんだろう。それは過度な心配というやつだと思うけど。そういえば前回途中で寝てましたよね。寝てました？また視聴者から気になって内容が入ってこないと言われますよ。眠かったことは認めます。でもギリギリのところで寝ていませんでした。ギリギリ寝てないっていうのはほとんど寝てるんですよ。頭ブンブン振って。怖くて動画見られないですね。前回のはパスします。なんだかそれじゃあ中国政府の対応と一緒だけど。一緒にされるなんて最悪です。じゃあ認めます。寝てました。眠かったんです。その堂々たる開き直り方もまるで中国みたいです。どうやっても私は中国製品ですか？純国産ですよ。製品じゃなくて対応がまるで中国製。